はいどうも、PS のどこです、ちょっとまだあんまり使ってない部屋で、撮影をさせてもらってます。まあ、ちょっと、デニムを置いてる部屋になるんですけれども、まあ、こういったちょっとですね、おしゃれな空間で、まあ、皆様をお迎えできるですね、場所を作っておりますので、まあ、ちょっと今コロナ時期でですね、なかなかお店に来てほしいと言えるような、まあ、今時期じゃないんですけれども、まあ、もしよかったらですね、この時期が明けましたら遊びに来てですね、このデニム選んでいただければなと思います。ベティ・スミスという今デニムを置いてます。で、ごめんなさい、今日はですね、ちょっとこれを紹介したくて、本日5月25日、今ちょっとようやく私の手元にチラシが来たので、まあ、ちょっとですね、以前もやった、まあ、チラシ紹介で、まあ、サボってるわけじゃないんですよ。これ実はまだ物が来てなくて、マキタ充電式保冷温庫、こちらをちょっとご紹介します。物が入るのはどうやら1週間後ぐらいなんで、まあ、そこでですね、まあ、ちょっとおしゃべりをしてもよかったんですが、まあ、いち早くですね、まあ、こんな出るんだっていう情報をお伝えしたく、今撮影をしております。で、この保冷温庫っていうのがちょっと電動工具枠とはちょっと違うんですよね。なのでちょっと冷却方式がどうだなんとかっていっぱいあるんですけど、ちょっと僕がですね、知識不足でごめんなさい。なので、まあ、もしよかったら皆様のお詳しい声を僕のコメントのとこにですね、なんかいやいやこうですよこうですよってコメントくれたら、まあ、ちょっとですね、そのコメントを私頂戴して1週間後にですね、まあ、物が入った段階で、そのコメントをいただいて、ぜひとも商品を紹介したいなと思ってるんですが、皆様協力型の YouTube ということで、お付き合いいただければ助かります。よろしくお願いします。まあ、マキタからですね、充電式、保冷温庫 CW180DZ が出るということで、まあ、完全にですね、ハイコーキさんの、コードレス冷温庫、UL18DA に、ぶつけた商品ですよね。で、まあ、ちょっとごめんなさい、ハイコーキさん申し訳ない、まあ、悪いところを言っちゃうんですけれども、ハイコーキさんの冷温庫って、冷えないし温まんないんですよね。保冷であって保温であるんですよ。じゃあ常温の缶ジュース入れて冷えるかって言ったら、ごめんなさい、冷えない、ほぼ冷えないような印象でございます。氷をいっぱい入れて、で冷えたジュースを入れると保冷してくれます。冷たさが維持できます。クーラーボックスの延長線みたいなイメージなんですかね。保温もそうですね、熱々の缶コーヒーを入れて、あったかいモードにしとくと、まあ、ぬるくならずに保温してくれます。まあ、そんなイメージですよってことでちょっと販売はさせてもらってたんですが、あとハイコーキさんのこの保冷温庫のいいとこっていうのは、バッテリー充電機能、まあ、充電器機能がついてるんですよね。なので、まあ、充電しながら保冷する、充電しながら保温するっていうとちょっと能力が下がってしまうんですけれども、まあ、そういった充電機能がついてるとかって言って、まあ、歌い文句があります。じゃあマキタさんのこれ、いやまた氷入れなくちゃいけないのかななんて思ったんですけれども、どうやらですね、まだこれ記事を書いてる人が少なかったんで、まあ、その中の、をちょっと今頂戴して今勉強してきたんですけれども、どうやらすごいらしいです。コンプレッサー冷媒ガス、圧縮方式とかっていうので、冷却するんですね。要は冷蔵庫ですよみたいなイメージらしいんですよ。なので本当に、常温のジュースを入れれば冷えてくれるし、どうやら温めてくれるらしいです。温蔵方式はワイヤーヒーター加熱方式とかって書いてありますね。まあまあ、物が入ってきたら実際に常温のものを入れて、まあ、冷やしてみようかな、温めてみようかなっていう実験はしようかと思ってます。まあ、なんかこんなのやってよっていうのあったらですね、まあ、ちょっとできる限りやってみようかと思ってるんですが、まあ、ちょっとそれ1週間後ぐらいに入ってきたもの、お待ちくださいませ。で、ですね、連続使用時間なんかはちょっとこの辺に後で、乗っけておきますんで、ちょっとその数字で見てください。選べるハイブリッド電源、3電源方式選べますってんで、18V のバッテリー2本させるようになってます。もちろん1本でも動かせるらしいですね。まあ、2本、あとは家庭用電源 AC100V、 これ当然ですね、100V で、使うことができる。あとは自動車のですね、シガーライターソケットを挿す、こともできるということで、ハイブリッド3電源、あとは、500ml のペットボトルが20本入りますよ、2リットルのペットボトルだったら4本ですね、
とかっていうのがありますね。あとはまあ防水保護等級、まあ瓦なんか行った時に使えるのかな、 IP、これ IP バツって読めるかな、 IP バツ4ってことで、防水保護等級が4になってますね。あとは、まあ、USB 機器充電可能ということで、バッテリーを2個挿した状態、まあ、もしくはシガーソケットを取った状態であれば、スマートフォンのですね、充電ができるように、USB 機器充電する USB ジャックがついております。あとは、瓶を開けるですね、なんか栓抜きみたいなのがついてたりとか、まあ、ちょっとキャンプとかを視野に入れてますね。でこれ職人さん狙いってわけでなく、全然あの、まあ、被災っていうところをですね、ちょっとあの例に挙げちゃうというあんまりちょっと良くないのかな、そういう被災地であったりとか、あとは医療現場とか、あのいろんな場面で活躍するんじゃないかというところが見込まれております。まあ、ぜひともですね、まあ、ちょっとこれ実機が入ってあのもうちょっと大々的に紹介したいんですけれども、まあ、申し訳ない、ちょっと中身の薄い動画で申し訳ないです。ちょっと今チラシのですね、私が見た限りをバーッと喋っただけなんですが、まずはちょっとあの今回のですね、この CW180DZ の前半戦の動画ということで、お付き合いいただきありがとうございます。1週間後またですね、これ実機が入ったら、まあ、ちょっと今僕のこのこんな動画で よかったらすみません、コメントいただいて、まあ、それをですね、参考に、動画後編ということでですね、また改めて紹介したいなと思ってます。まあ、とにかく、ここ最近の商品の中で一番すげえぞっていう牧田さんの営業マンさんがですね、激アツで紹介してきた動画になります。またあどう、どう、商品でございます。まあ、そんなわけで1週間後お楽しみによろしくお願いします。以上ヒデさんの動画でした。よろしくお願いいたします。